皆さんこんばんは、ランナです。今日はね、渋谷に来ています。そんなに気温が寒くないので、今日はちょっと外で飲む気分です。じゃあ外で飲めるところを探してきますね。はい、皆さん今日も一日お疲れ様でした。乾杯。年末なのに今日もちゃんと仕事頑張ってきました。だからうまい。はい、でお年はこんな感じです。なんだろう、もやし塩だれ的なやつかな。うん、めっちゃうまい。ちなみに皆さん の年末の予定ってどんな感じですか？で、紅白っていう番組あるらしいなんですけど、で自分はまあ全然見たことないなんですけど、友達の中でこういう番組を見て、なんかカウントダウンして、なんか12時過ぎぐらいに寝て、まあ、次の朝からちょっと初詣行く人はかなり友達の中で多いなんですけど、自分はね、まあ今のところ全然予定が決まってないので、多分年越しそばを食べてお酒飲んで、で寝て、まあ、次の日はちょっと気が向いたら初詣行こうかなって思います。でしょうね、かなり混んでると思うので、あまり混んでないなんか神社とかあったら教えてほしいです。はい、で本日のテーマですね、まあ年末ということで、今年の1年の振り返りの話と来年の目標についてお話ししたいと思います。はい、で今年はまあ本当に皆さんも同じだと思うなんですけど、コロナもあってすごいまあ難しい投資でしたし、私もね、仕事とか3ヶ月間も休みになってしまって不安になっちゃったりとかして、来年は期待してます。あとね、この来年の目標に関してはちょっと皆さんはすごい気に入ってくれる目標だと思うので、ぜひ最後まで見てくださいね。で、焼き鳥です。ぼんじり、ネギ、ぼんじり、ネギ、まあささみ、わさびと椎茸です。なんかネギ、真っ黒のネギもですね。うん、柔らかくて美味しい。はい、で、ランナ大好きのわさび。なんかさ、ささみなのにすごい柔らか。まあ、ランナはね、もうちょっとね、こんなにしっかり焼いてるささみではなく、もうちょっと生っぽいやつ好きかな。はい、と、椎茸です。もつ煮も来ました。あそこめっちゃうまっ。とりあえず今年の振り返りっていう話で、皆さんにすごい感謝です。こんなにいつも動画を見てくれたりとか、応援してくれたりとか、本当にね、皆さんのおかげでここまで来ています。まあ、皆さんよくコメントしたりとかしてるんですけど、ちょっとすみません、あんまりちゃんと返事ができなくて申し訳ないなんですけど、でもちゃんと全部見ています。だからもう皆さんのコメントを見て、なんかね、応援したりとか褒めてくれたりとかいろいろありますので、その皆さんのおかげでこんなにもう頑張りました。もうすごい今モチベーションが上がってるので、来年もちゃんと続きたいと思います。まあすごいいろんな意味で大変な年でしたなんですけど、なんだろう、でも自分の中でさ、いろんなことにチャレンジして、自分の中では別に全然悪い年ではありませんでした。 もちろんね、この世の中のことを見るといろいろすごい不安になったりとかしましたし、あとね、実家はやっぱロシアな
なので、まあね、地元に帰れなかったりとか、まあ、両親とか家族の心配したりとかもいろいろありましたが、もうどうしようもないねって思って、とりあえずいろんなことにチャレンジしてみた。で、何にチャレンジしてみたっていうと、まあ一番最初はコロナってさ、やっぱ外に全く出れなくてずっと家にこもってるじゃないですか。家にこもったらもうね、本当にお酒だけではなく、もうマジでコンビニのお菓子とか買ったりとか、まあね、あのラナが料理作れないんですからね、そうお菓子とか買ったりとかさ、もう本当にずっと食べるだけの生活したので、結構ねコロナ太りがひどくて、5月ぐらいでさ、じゃあダイエットしようって決めてて、もうほぼ毎日ランニングしたりしてたんですけど、3週間も頑張ってきて、で結果を見たらなんと完全に大失敗でした。なんか全く痩せてなかったっていうよりかは、あの増えました。はい、その次チャレンジしたことなんですけど、あのダンスです。全然もう一回も人生の中でダンスもやったことないのに、なんかやってみたらすごいハマっちゃって、でね、今でももうずっと、あのもう今7ヶ月ぐらいだと思うなんですけど、もうね本当に本気を出してちょっと頑張りたいと思ってます。あともう一つ、あの3つ目なんですけど、日本酒です。で私はね、こんなにあの YouTube で日本酒飲む前からはもう本当に日本酒好きで、プライベートでよく飲んだりとかしてたんですけど、でもあの時期はね、もうそんなに味にこだわりもなかったし、なんかただ、まあ、日本酒はそういう飲み物で美味しいねと思ってたぐらいなんですけど、私はねやっぱ YouTube のためにいろんなね、自分でまだ飲んだことないものを頼んだりとか飲んだりとかして、やっとある程度さ、なんか辛口とか甘口とかいろんな細かいところをちょっと分かるようになってきました、まあ、気がしますね。さらに詳しく日本酒を知りたいと思うので、勉強のためにたくさん日本酒を飲みたいと思います。はい、で今年はいろんなことにチャレンジしたっていうことで、チャレンジは全部、まあ、ある程度うまくいって、だから来年もさらにいろんなことにチャレンジしたいと思います。で一番大き、自分の中でも大きなチャレンジなんですけど、あのもう私はさ、なんかすごい和食も好きで、日本料理だったりなんか店とかいろいろやりたいと言ってましたなんですけど、それねチャレンジしたいと思います。で、まあ、もちろん今世の中を見るとちょっとまあいろいろ状況が厳しいと思いますが、お客様と距離が近くて飲めるところが自分もすごい好きだし、同じような感じのところをやりたいと思ってるので、とりあえずまあライブっていう形で、それで、まあ、皆さんと一緒に、たくさんお酒を飲んで、もう本当に気軽でライブをやりたいと思います。で、この間のライブについてなんですが、皆さん見てくれてありがとうございます。もうラナはね、ちょっとテンションがもう高すぎて、ちょっとまあクリスマスっていうこともあったし、ちょっとね、いろいろ嬉しすぎて、ちょっと飲みすぎちゃいましたよね。まあそういう姿を見せて、まあ申し訳ないと思うなんですけど、まあね、本当にありがとうございます。なんか次のライブはね、頑張りますが、あまり飲みすぎないようにいきたいと思います。やっぱね、乾杯は10杯はちょっとダメでしたね。はい、飲んできましたね。でね、まあ皆さん、私も本当に1年間ね、いろんな応援が本当にありがとうございました。まあね、皆さんのおかげで私もやる気は満々で、これからもちゃんと頑張りたいと思います。でね、まあこちらの動画は今年の最後の動画になりますので、はい、皆さん良いお年を。じゃあねー。